なっちゃんです。なっちゃんです。かゆちゃんです。あ、そしてけんちゃんです。すごい初めてなんかプライベートピアとかうちら。この前のビデオなんてね、なんと現在36万回再生かな。マジですよ。そしてタイ初のケンちゃんパパがどんな反応するのかね、楽しみだね。見て水がすごい。え、もっと水がやばい。すごい。え、なんかスタッフの人立ってる。出迎えがいる。カリカ、わあすごい。なっちゃん、カリカ、すごい。むっちゃビップになったような気分になる。やばいやばいやばい。あ、そしてなんかカートでもうお部屋に行くってこと？透明がすごい、透明度すごい。これすごいわ。初めて私こんなサメントと、ね、ベリー VIP やん。ザ・リゾートまた後ほど。後ほど。行ってらっしゃい。行ってきます。やばい。すごい。どうもお二人の部屋。これは何、靴はどうする？ジャパニーズスタイルで。ジャパニーズスタイルでいきましょう。おー、すごい。なんかいい匂い。あ、これだけほら最初に選んだやつよ。あ、フルーツの、ウェルカムフルーツ。やばい、ベッドルームもやばいんだけど。そう、天蓋付きベッドでございます。あー、すごい。お姫様ベッドやん。すごすぎる。飛び込むあれ、誰行く誰行く。めっちゃ可愛いやん。気持ちいい。天井みたい。すごい。これは一棟ずつのこうビラみたいな感じだから。なんかその洞窟みたい。洞窟探検隊。ここ閉めれますよってことか。本当だ。わ、トイレ。シャワールームで、あの天井が外。え、わ、本当やばい。天井がもう外。うーん、すごー。外だ。ここ何？そこ出れる？ここが出れる。その扉は。わー。わあ、やばーい。わあ、これはしなくていい。これはいい。プールやね、プール。え、ジャグジーが後ろ見て。湯船見たらあれ、あるよ。なんか怪しい。やばい、めっちゃ危ない。すごい、周りの緑もさ、すごい南国でさ、かっこいい、素敵や。気温自体はすごい高いんやけど、なんか風は心地いいね。確かに。あ、何？バナナが納豆。え？バナナが納豆。やばー。おー、確かに気持ちいいね。なんかハネムーンとかに良さそうですよね。私たち今日結婚記念日。やだ。何年になりましたか？20年。私たち1月で6年です。おお、20年違う。パパは、うん、紹介してください。そういえば初登場の。パパ初登場です。マイハズバンドの英語。ケンちゃんです。はい、ケン
元プロ野球選手です。イエーイ。こみえてたっちゃんが憧れてたパワープロで使ってた選手いけ、オッケーオッケーオッケー、あいっしょ、いっしょ、イエーイ、ビーチに行きましゅう。やばいわ、めっちゃ白い、すごい、やばこれはやっぱやばい、ね、プレミアムだね。コモドいるの？待って待って待って、どうする？ペット？でっかいよ、本物ですよ。え、なあれ、コモドドラゴン、タイにいる、なんちゅうのこれ、水トカゲ、オオトカ、水オオトカゲ。え、怖いよね。まさかのパペットの洗礼をいただきました。いや、でも海海忘れちゃいかん、いくよ、いいよ、やったむっちゃやばい、水見て、あったっちゃ足元めっちゃ綺麗やね。なんかグラデーションってこういうこと言うのザ・グラデーション、ダーマがすごいぞ、歩いてもツルツルしてる、確かに貝殻がないタイプの砂浜、ほら細かい、やばい、やだ、うわ危ない、危ない、あれぐらいがいい、これぐらいがいいわ、こうやね、あーめっちゃ綺麗、こりゃやばい、プールあるし、あの多分公共プールみたいなのがありそうですね。大きなプールがありそう。いやもうタイに移住してくれてありがとう。喜んでもらえて嬉しいですね。今から何する？今からなんか宿泊者はアフタヌーンティーをまず食べれるって言ってたから、みんなで。午後のお茶やろ。まさに午後の紅茶みたいな言い方、午後のお茶、正解。かっちゃん、うん、頭のプルメリアなくなったからあそこから取ってきて走って、何？クレア？クレア。めっちゃうまい。チョコ。よし、さっちゃん、早く帰って。準備しよう。今日は、かよちゃんとけんちゃんの結婚記念日ということで、サプライズを用意しております。ドレス。うん。見て、これを入れてきた。すごい、うん。今から1時間半後にサンセットタイムになります。はい。そこまでに準備を終わらせて、夕日と、撮影。お、いいね、さすがサプライズスペシャリストプランナーなんかあんま沼沼沼ってしてるそう、よし、行きましょう、よいしょ、サプライズ感2人に結婚記念日に記念撮影を撮ってもらおうと思って、すげー、夕日までに準備をしたいです。うわー、早く言ってくれるとこんな感じになるやん。サザエさんちょっとサザエのことは今じゃあちょっとチェンジします、ね、
ゃん入ります。どうぞパパ見てね。ごきげんよう。おおいい。どうですか、可愛くない？うん、すごっ。でも結婚式だよ、こんな白いの。もう一個ちょっと着てみましょう。入らんかったらもう出てこんよ。どうぞ入ります。じゃーん。おお、かわいい。いい。何十年ぶりやね。何十年ぶりよ。記念日に改めてっていうのは大事だと思う。すごい。そういうウェディングがあっていいよね。ね。パパもいい。いいね。こんなのなっちゃもっとどう。そう、あのちょこちょこ集めてる。いつか私もドレスサロン自体作りたいし、すごタイでトータルでやっぱ自分でもしたいから。なっちゃん、あの去年銀婚式やったけど、うん、風邪ひいてご飯行けんかったらしい。あの結婚式を挙げたホテルを予約しとったよ、ディナーで。ーなのに健一さんが熱を出してしまいキャンセルになりまして、何のお祝いもしない。じゃあこれもう25、26、結婚式セットでございます。イエーイ。かよちゃん、けんちゃんのご入場です。じゃじゃーん。じゃじゃーん。イエーイ。最高に綺麗。ルームさんから先に。よいしょ。後ろから。サンセッパー。はい、サンセッパー。見て。かわいい。はい、サンセット側に。もうなんかさ、いい色なってる。本当やん。空が。おお、待って綺麗。やば。いやめっちゃいい。すごい。本当に綺麗。ね。ちょっとじゃあたっちゃん自分の携帯で撮っといて。たっちゃん頑張ってる。でしょうか。いい。やった。OK でーす。イエーイ。お疲れ様でした。ありがとうございます。おめでとうございます。25周年やってないよかった。やってない。そういうこと。ここいい。ここいいんだ。カヤさんとも行きたいな。いいバーだね。うん、テンション上げ上げ。これやばくない？だってスイカに、うん、うん、ふるかけもスイカの程よい甘さとこの塩味合うね。合う。スイカはちょっと野菜っぽく食べてる感じやかな。あ、そうね、シャキッとした食感で、ね、うわ、うん、なんか不思議やけど美味しい、うんうん、癖になる感じ。うえー、なんか美味しそう。おお、これ何魚？スズキ。スズキもマナオ煮込みやから、なんかフレッシュなライムがいいねこれね。酸味がいい。うまっ、うん、めっちゃ好き。あ、でもあれだね、ナンプラ。あ、ナンプラーで優しい味付けで
美味しいね。じゃあ、ケンちゃん食べて。想像ついてるかな、うん、セロリ、セロリ、セロリ。セロリですね。あ、でも美味しい。これ身がね、やっぱ柔らかいね。うん。ね、白身で、うん。これ何？これはこれちょっとドロッとしたゲームチャムワン。うまい、トマト煮込み。おお、うん、若干やっぱりこう辛さとかスパイスに癖があるけど、もうそれがなんかこうまた食べたくなる感じがする。うんうん、美味しいね。中毒性半端ないよね、スパイスって。トマトの酸味違うから美味しい。うまい。おお、うまい。おお、これ。あ、あの日本とは全然違って面白いね。面白いですよね。あの味の想像がつかない。確かに。はい、レモンアイスクリーム。アンドロッチー。これ絶対うまい。うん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 。あ、うん。クリームブリューみたいに。うん。周りはカリッとしてて。バナナトロトロ。うん。でもバナナ、バナナ。バナナ。うまいね。うん。うま。うん、このやつ香ばしくて美味しいよ、うん、めっちゃカリカリしてる、うん、ファンディーナかーファンディーナかーファンディーナファンディーナかーなんて言おうかわからんおはようございます。おはようございます声声わー綺麗綺麗いいじゃない。なんかピンクいよ。ピンクいね。最高なんですけど、ちゃんと朝はやってくるんやね。確かに、どんなことがあっても大丈夫だよ。明けない夜はない。朝ごはんでございます。イエーイ。腹減った。お腹すいたね。早くさ、起きたおかげでさ、貸し切りだよ。え、さー、やばい、これ絶対食べる私。チーズもこんな種類ある。オープン。ありゃ、誰が書いた？え、たっちゃん。自分で書きよったね。自分で書いたの。じゃあね、あげるんだよ。嬉しそうしね、たっちゃんも。あ、そっちじゃん。いただきます。うまっ。食べ方がね、ワンコそば状態。今日も楽しみましょう。楽しもう。海の家の人みたい。たっちゃんのお店ですか？どうぞ。めっちゃ種類あるよね。フルフェイスもあるやん。フルフェイスも。ビート板もいるの。ビート板もある。ライフジャケットもありますよ。あ、ライフジャケットいるよね。うん。それいいやん、それいいやん。面白い、面白い。ボンバーマン、ボンバーマンみたいな。あ、違う、違う、これもいらん、いらん、いらん、いらんとよ。そう、やばー、 Thank you。 やばい、透き通っとる。こんな本格シュノーケリング久々やね。めっちゃ綺麗。やばい。ペンギンズさん、気をつけてね。あー、怖い、怖い。どうぞ。超マグみたい。Ha ha ha ha!
お、夏美も行くぜ。楽しい。飛んじゃった。母さんやりたくなってないだろ。私ね、ダメ、泳げんちゃ。すごい人生一すごすぎる。あ、怖い。バランスマーク取ってね。はい、綺麗すぎ。パパやばい、すごい水すごい。よいしょ。うわー、いけるいける。早くチャート取って。現地の人インストラクターの先生。楽しそう。緑がすごい。いいね。めっちゃ気持ちいい。やばい。さーちゃんどうぞ。はい。いらっしゃいまし。カニカー。かわいい。めっちゃかわいい。おすごい。準備ができました。着替えました。ゲンリアンとガッパカタガパオ。ガッパオライスは分かるけど、ゲンリアンはマイルーナ。最初にぴょん。味噌なのかな。あ、なんかいい香り。これがカピ。シュリンプペースト。へえ、なんかチョコレートやね。確かに。チームしてみて。おお、シュリンプ、うん、エビ、おいしい。これおいしい。すごい濃厚。めっちゃおいしい。これおいしい。もうこれつまみながら日本酒飲める、うん、飲める。なんかカニ味噌とかエビ味噌みたいなのをギュッとした感じ、うん、How many piece? これぐらい OK? 入れます。入れます。おお、いい。もうちょっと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 かぼちゃ、パンプキン食べる。なんで口開けちゃうのかな。なっちゃんも、はい、お、大きな手。わー、ルックグー。たくさんだよ。健康に良さそう。ね、OK。OK。Thank you。おー、アロイ。うわ、辛い。スパイシー。結構パンってあるパンチの辛さ。ある辛さだね。うん、まあまあ美味しい。おお、辛くないの。辛いの強いかも。うん、I like shrimp. Many many shrimp. あ、綺麗な色。いいよ、海もバックで。あ、パラパラ。ねえ、早く入れて。パパッと。出来上がり。はい、出来上がり。このタイミングでバジル入れるんやね。サッとでいいってことですよね、多分。じゃーん、できました。ゲンリアンくん。ゲンリアンくん、覚えましたか。ゲンリアンくん。合ってる合ってる。あ、もうスメルスパイシーや。ほんとだ、辛さがわーってくる、上がってくるね。こっちも。わー、食べます。あ、うまっ、うん、あ、でも辛い、うん、辛い甘い、辛い甘い、美味しい。できました。完成です。すごい上手にできました。
そう。めっちゃいい匂いするね。食べたい。食べたい。食べよう。みさけん一、イエーイ。見せて見せて。すごい、これなんか認定証がついてくるらしいですよ。写真も入っとう。たっちゃん、はい、ちょっと。名前が入ってます。写真が入ったレシピ。レシピもう書いて作れるよ、日本で作れるじゃん。いただきまーす。作ったのも気になるけどさ、これ気にならん？あ、そう、それ。開けて何か入れたじゃなくて。入れてないんですよ。もうココナッツの中の水ってこと？水。何にも。ああ、まあ不思議。初めてだから、うん、パパも。何これ？うん、あのまろやかな水にちょっと、うん、あの葉っぱを刻んで入れたみたいな。でも、うん、いやあの嫌いじゃない、なんか、うん、暑いからさっぱりする。どうですか。うん、あ、エビすごいね。エビの甘みがあのハーブが最後入れたからさ、味付けからだいぶ味変わった。そう、最初に辛いって味付けね、あの、うん、味見した時からは全然その辛さ飛んでるし、野菜の方も出てるわ。甘い感じ。甘い。うわ、美味しい。どうですか、ガパオは。美味しい。もうシーフードが美味しいよ。絶対作ろうかな。作るって。うん、ありがとう。料理あんましないんですか。料理は全くしない。うまい。美味しい。リコットとかやばそう、うまそう。うん、美味しい。何か気になるのありますか？キャラメルや。あ、キャラメル、キャラメル。美味しい。え、たっちゃんなんか気になるのあるならパンしてあげよう。けんちゃん。けんちゃんいいの？じゃあ、じゃあ。長いちゃん、たっちゃんは決められんもんね。テストです。バニラで。テスト、チムだよ。ロースバニラ、これキャラメルっぽいバニラ。そうなんだ。このパンにアイスクリーム入れる、これが流行ってんだって。かわいい。やば、一個いく。わー、これかよさんたちじゃない。おー、すごい。わかる。やばー。おい、抹茶コーン美味しそうね。これもホームメイドってね。ホームメイド。パン。私のもっとでかいの来るから。おお。すげえ。やば。やばいね。すごいよ。塩キャラメルとかチョイスがやっぱ天才的。うん、うまっ。あ、おいしい。日本が冬なことを忘れてるわ。本当も。帰ったら激寒よ、極寒よ、どうしよう。うん、クッキーも入ってて、うまっ。あ、美味しい。うん、これもストロベリーヨーグルト。うん、さっぱりしてる。はい。あ、うん、美味しいよ。え、マジに？幸せやね、甘いの食べるって。はい。最終日、乾杯。乾杯。イエーイ。日本流。帰りたくない。パパ会はどうでしたかね。もう一回行きたいね。ずっと売れる、ほんと。結構楽しい。住むのに良くないですか、だから。私は住みたい。あ、私が好きなのこれ。ぐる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 。あ、はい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 。葉っぱにね、巻くんです。牛肉のチャーハン。牛肉でしょ。美味しい。あとこれあれですよ、カニのプーパッポンカレー。あの柔らかい脱皮後のカニみたいな。来ました。カニちゃん、行ってきます。行ってきます。うわ、美味しい。いい。結構柔らかめの殻で、噛んでいくとね、旨味が出てくる。あ、これ
これは辛くない。魚かな。フィッシュ。いや。これ伝えるの難しいよ。これ難しそう。お。うまい。チリソースの味の中からなんか。いろいろな豆とかライムの味が出てきた。変わる味が。え、バナナの花？花。こっち、ここ。これがバナナ。ここがバナナになるってこと？そう、そう、多分。どこを食べていいの、これ？知らない。あ、じゃあ、はい。ってなんか、バナナの花。あー、なんかね、渋み一緒に食べる。一緒にパッタイと食べるんだって。パッタイからの、ね、パッタイ食べるとこの味がわからない。ただ、シャキ感はものすごくね。なるほど。え、これバナナの味すんの？なんかバナナの皮のところ、皮の縁ぐらいの味はする。ちょっと待って、わかりづら。バナナの縁の味はする。バナナの皮の縁。まんまや。正解したパパ。正解。正解。ポキってならん時あるやん、バナナ。あるある。で、歯であってするやん。で、その時の味。でも、食感は面白いよ。結構パリッパリッパリしてるね。で、これってさ、センターのやつってさ、砂糖？砂糖。何でも砂糖を入れて、カスタマイズするかも。こういうグラニュー糖って、あんまり料理と添えたりしないじゃん。しない。日本なら絶対しない。日本ならしないから。美味しいしね、楽しいタイ料理。人をアテンドするときはここがいいよね、多分ね。確かに。うん、ファイヤーショーが、あのサメットって有名なんですけど、ファイヤーショーがパラディは土曜日なんですよ。ああ、なるほど。今日は見れないから。そう。で、ここは毎日。へえ。この後ファイヤーショーがあるから。ちょっと見たことありますか？ファイヤーショー初めて。パパは初めて。酔っ払いやん、もう。あ、どれっすかい？今日こっちだ、こっちだ。わー、多分あっち。あれ行っちゃいまい。あに。そうそうそう。ああ来たー。ほら。あははははははは。すごーい。わあ。すごーい。わあ。これ一番好きや。やばいね。はい、むっちゃいいところや。めっちゃ優しい、みんな。本当に。本当そう。もうなんか最近に繋いでる。泣かないで。明日帰らないかと思ったらもうむっちゃ悲しい。確かに。パパがもう泣いてる。いやいやいや。パパがもう。だってもう26年よ。人生の半分ぐらいはもう一緒におるけん。そうか、ずっと変わらない。ずっと変わらないよ。へぇ、秘訣や。変わらないことが秘訣。ずっとお互いが一番って思う。わー、子供でいいことをもらいました。Thank you. The day.